今日はですね、珍しく夕方っていうか夜7時前なんですけど、ちょっと外に出てます。GoPro なんでちょっと映るかどうかっていうのが微妙ではあるんですけど、できるだけ明るい設定にして撮ってます。どのくらいでいけるかはちょっとわからないですけど、回していきます。Can I pay electric? Thank you. Thank you.まあ、日曜日の夕方なんで結構人は多いんだろうと思いますけど、まあファミリーデーなんで家で家族集まって食事してる人が最も多いでしょうけど、まあ家族で外に出て外食してる人も、まあ、そこそこはいるんじゃないかなと。うちは今週はファミリーデーがなかったんで、まあ、一人で晩飯を食べるかどうか、まあ、お腹もあんまり減ってないのもあるんですけど、どうすかなという感じですね。なんか買って帰るか。マスクを買わないといけないから、マスクを先に買います。あ、ハーウェイ撤退しましたね。はい、ブラックマス。2ボックス。2ボックス。いや。Anything, sir?あ、もういい。いらねえ。うんうん。
Japanese, sir? Yeah.Thank you, sir. I think. Thank you. I know your mask is this one. This one? Mm. This one. Ah, this one? You want to try that one? Yeah. Black melon? I'll try. How much? This one, I'll see. You try. Thank you. Thank you. Thank you. おまけしてくれましたね、まあ、いつもあそこで買ってるんで顔は覚えてくれてて、まあ、これくらい明るければ映ってるとは思うんですけど、どうかな。ネックマウントにてあの GoPro 10を首からぶら下げて撮ってるだけなんですけど、両手はだからフリー。これが暗いね。まあ人は多いですよね。ちょっと教会の方から暗いとこぐるっと回ってみます。どんくらい撮れるのかな。教会のミサはもう終わった感じですね。設定が 5.3K のブーストを入れずに、手ブレ補正を入れずにっていうか弱にしてあるのかな。このくらいの暗さでどうなんだろう。なんでかちょっとわかんないけど、美味しくないのかな。この
のカフェはいっぱいっすよね。ここはフィリピン人でいつも賑わってるラーメン屋さんですね。日本人が食べたいラーメンかというと、まあ、そんなトップクラスになるわけじゃないんですけど、フィリピン人にアジャストして味をですね大成功してますね。なんか新しくレストランが、香港料理なのかな、わかんない。丸亀うどんはまだできてない。ベンチカフェがもう一回開いたんだ。いまいちですね。明太本は美味しいね。あ、多いね、いつもずっとだいたい街が続いてる感じ。待ってますね、人が。明るさでもだと映ってると思うんですけどね。ただ普通の設定にしてると光がブレるっていうか、やっぱり映像としては使えないレベルの、まあ、変な画像になるんで。このくらいの明るさで綺麗に撮れて手ぶれがなければ嬉しいんですけど、どうでしょう。あ、こういうあの小さい電球とかが歩くとこうにじむんですよね。ちょっと歩いてみますけど、ブルーのカフェバーのとこですけどね。まあ、カメラと違ってセンサーが小さいので限界はあるんですけど、まあ、ギリギリまで性能を使いたいじゃないですか。まあ、小さくて首からぶら下げれるわけですから、これほど楽なものはない。